茨城川は、大阪府茨城市を流れる川で愛川の支流。勝ツ寺川に合流する部分より上流では、名称は、佐保川となっているより、名称変更。上、福井付近を流れる佐保川茨城市と豊野町の市、境の茨城市でも一番標高の高い山地に源を発する。泉原集落の北から流れる泉原川と上、 音羽集落の南から流れる佐保川が、泉源の南で合流し、佐保の盆地で一級河川、佐保川になる。山間を抜け、福井城のあった上、福井集落で、平野部に出て、福井集落の南で、勝尾寺川と合流して茨城川になる。合流点周辺は、元気2年、高槻城の城主、和田これ政や茨城城の茨城城らが、荒木村重に敗れ討ち死にした。 古戦場である。ここからは、堤防も大きく川幅も大きくなり、西河原ので愛川に合流する。現在は、茨城市西河原で相川に合流するが、昭和以前は、相川に合流せず西河原の手前の三崎町、田中町付近で南に折れ、今の元茨城川緑地の敷地を流れて、旧茨城町の市街や茨城神社に接して流れ、摂津市の学園町。 鶴の付近で藍川に合流していた。川幅が狭く天井側であり、たびたび氾濫を起こす危険な川だった。茨城市中心部の元茨城川、緑地昭和10年6月29日に、大雨のため茨城川の堤防が決壊し大きな水害が起こり、これを機に川沿いの町村が改修、付け替えを求めて、新城を行った。昭和16年、付け替え工事により、 茨城川は西河原の出でい川に合流し、愛川も直線化、拡幅する工事がなされた。現在の西河原の公園は、この時取り残された相川急流路の包みや河川敷を公園にしたものである。また、昭和24年に茨城川の付け替え地点から下流は廃川した。茨城川急流路は当初、ゴミ捨て場となったものの、 道路と公園が作られ、元茨城川緑地になっている。大正2年当時の茨城中学校は、真横を流れていた茨城川の水を引いて校内に、プールを作り、オリンピックに出場する選手も出すなど、水泳の盛んな校風を作った。このプールは、元は在校生と OB が協力して作った、手作りプールを起源としている。1978年頃までは、 乾燥ながら10メートルと5メートルの飛び込み台があり、男子生徒は卒業までの飛び込み成功を目標としていた。また、大阪府下で数少ない50メートルプールであり、水球や競泳の大会が行われていたが、後に改装された時に正確に計測すると、50メートルに数センチ足りなかったことが判明したらしい。茨城市役所前の元茨城川緑地にかかる、 高橋の欄干の四隅には、可愛いキャラクターにされた、茨城同子の像がある。ありがとうございます。